乾物酒かけてくれる？ちょっと取って。うん。あ、いいよ、そうそう。うん。どうかな。本当はこうやって割って食べるもんじゃないんだろうけど。美味しい？うん、うまい。かぶりつけないだろう、でもこれ。うん。あ、うまい。うん。いただきます。どうぞ。うん。うん。あ、おいしい。美味しい？うん。こっち最初に作った方でさ、チーズ少なくて砂糖も少ないんだ、そっちの方。うん。ちょっとね、確かに甘すぎなくていい。ほんと？うん。うん。美味しい。うん。
綺麗に食べてるから、そっちから。ありがとうございました。蜜のおとりになって。あしゃ。止められませんよ。あ、ルナがその下にある。
遊び足んない。気をつけて。一旦出ていい？